ちょっと白くなってるじゃん。ほら。あー、ほんとだ。これがいいのよ。卵黄、ほら。うわぁ。はい、どうも、りょうきのお姉さんです。お酒のお姉さん、小雪です。お酒のお姉さん。はい。ということでですね、もうちょっと二日目なんですけども、今日は、ね、トラボ動画でございます。はい、はい、原田製茶さんとですね、はい、僕、共同開発しまして、僕の望んだあの最高の調味料でもあるし、インスタントなお味噌汁でもあるんですけども、味噌汁の素マジでうまいのよ。本物ですか？本物です。だしにこだわって、うん、あの天然だしを使ってるの。はい、溶かすだけでうまいんだよね、これね。今回はね、原田製茶さんとコラボということで、はい、はい、でまずはね、味噌汁の味をね確かめてもらいたい。で、これ初めてでしょ？初めて。俺は開発してるから。そうだね、あのもう飲んだことあるけど、うん、初めてのリアクションを見たいと思って、ね、今回は小雪に来ていただいて。なるほど、はい、これね、あのお茶碗、はい、ね、お茶碗にあのカットわかめちょっと入れるんですよ。思ってたんと違う。そう、あのすっごいね細かい粒子になってるの。へー、これを入れるでしょ、うん、香りがやばいからね。すごいいい匂いする、うん、天然の味って香りがすごいいいんでね、うん、なんでそこにこだわってるんですよ。これがあるってだけで二日酔いが怖くないもんね。そう、お味噌汁ね必ず飲むもんね。これにお湯入れる。はい、まあ、はい、あればね、ネギをパラッと、うん、あーいいね、うん、料亭だね。これ究極の味噌汁なんで飲んでください。いただきます。いただきます。深っ。めっちゃうまいんだよ。二日酔いでもいけるけど、これでも酒飲めるよ。粉末の昆布なのよ。めちゃくちゃ美味しい。これ前にあの至高の味噌汁っていうのやってるのね。至高の味噌汁っていうのはカツオ出汁でやったのよ。これなんでかっていうと、カツオ出汁だとすぐね出汁が取れる。でも昆布って結構ね時間かかるんですよ。かかる。だから俺昆布の味噌汁はやってなかった、うん、でも今回あの昆布の味噌汁もめっちゃ飲みてえと思って。カツオの効いたお味噌汁もすごくいいんだけど、美味しいけどね、昆布の効いたお味噌汁ってまたホッとするんですよ。粉末の昆布使ってるからすぐ味が出るの。これね溶かすだけでうまいんですよ。本当に料亭の朝、旅館の朝。それ、うん、そう、出汁の味がすごい効いてるの。これすごいね。今回はあのこのあのお味噌汁がいつでも飲めるんで、うん、使いが怖くないじゃないですか。それは怖くないね。怖くないです、ね、倍飲んじゃうね、うん、じゃあ飲みますか。飲みましょうか。飲みましょう。はい、じゃあ今日は差し入れをいただいたんで、原田製茶さんありがとうございます。入れていきます。はい、二日酔いには味噌汁か向かい酒だから。はい、こんな感じで。はい、乾杯。乾杯。うわということで、はい、この出汁専門店の味噌汁の素、はい、すごさ分かりましたね。分かりましたね。ということで皆さんぜひ買ってみてください。美味しかった。なんてやるか。やっぱりお前はうさんくさかったな。仕事もしないで。なんか やっぱりやった方がいい。仕事してください。はい、分かりました、はい、僕が共同開発ということでかなり自信を持った、ものなんですけども、これのねすごいところ、味噌汁だけしか使えないと思うじゃない。これは、うん、めちゃくちゃいい調味料なのよ。お味噌とかだとやっぱ溶かなきゃいけなかったりとか、ね、固形になったりとかなかなかね混ぜにくいものが、うん、これすごい粒子の細かい粉末だから、うん、めちゃくちゃ料理に使えるの。これをちょっと食べてもらいたい。究極の食べ方、はい、これはこの味噌汁の素じゃないとできない。すごい声大きいから多分美味しいだろうね。はい、ということで今から作っていきます。はい、リュウジのバズレシピ。じゃあ材料紹介いきます。はい、今回はねうどんです。はい、はい、うどん冷凍うどんで大丈夫です。はい、一玉。あとまあ小ネギ。はい、はい、あと卵。はい、はい、あと出汁専門店の味噌汁の素です。はい、僕の顔があるやつね。なんとねこれだけ。少ないね。これだけなんですよ。ほう、はい、これで何を作るかというと究極の味噌釜玉。大好き釜玉うどん。でも味噌あんまりないよね。そう、あの大体醤油で食べるじゃない、うん、このね味噌なんですよ。この味噌汁の素で釜玉を作るの最高にうまいの。でも普通の味噌を使ったら絡まないの。味噌溶けにくいの、うん、なんだけどこれ粉末になってて、うん、お出汁も効いてるから、うん、もうこれだけでうまい味付け。固まらないんだね。もうこれだけ最高にうまい。じゃあ今から作っていきます。やっていきたいと思います。はい、はい、冷凍うどんね、うん、俺はいつも冷凍うどん使うんで、楽だよね。楽、すんごい楽な。で、これをもうバカッと入れちゃいます。はい、もう丼に入れちゃう。うん、これ小技なんだけど、うん、ちょっと待って、小技なんだけど冷凍うどん解凍するときに
ちょっとね水で濡らすんよ。へえ。こうすると結構ねもちもちになる。へえ。水分が加えて。なんかねたまにねこのままでやると一部分が硬かったりするんだけど。あるあるある。そう水濡らしてからこれレンチンするとめちゃくちゃいいうどんになる。へえ。豆知識。豆知識。で大体、冷凍庫まで4分ぐらい。はい。はい。この間に何をするかっていうと、うん、飲みます。はい、そうでしょうね。やばい。そうするとこんな感じで、あ、綺麗です。ほら、かなりね、いいね、もちっとね、この仕上がるんですよ。確かに、水分量が多いんだね。で、ここでね、うん、卵白、熱いうちにね、うん、これね、卵白だけ入れるんですよ。卵白だけ。卵白だけ。ほう。はいはいはい、はい、こんな感じ。卵白だけ入れて、うん、これね普通もう釜玉はねこのやり方すごい。だし専門店の味噌汁の素ね。あ、先に入れるんだ。もうこれもう今入れる。ここで普通の味噌入れちゃうと、うん、この水分量だとね味噌溶けないんですよ。そうだね。でもこの粉末だから、うん、すっごいねこれうどんに絡まるんだよ。ほー、うん、もうむしろこれを見越して作ったんじゃねえかなぐらいな。これ、この熱があるうちがいいんだね。熱があるうちがいいんだ、うん、そうすると卵白がこのうどんのね、うん、熱でねちょっと固まるんですよ。いいね。ほらちょっと渋くなってるじゃん。ほら、あー本当だ。これがいいのよ。釜玉にすると美味しいじゃん。まだ食べてないうどん見酒よ。いいよそれは、うん、このちょっとねこう半熟に固まった卵白がいただけるんですよ。こう真ん中開けて、うん、卵黄ね、卵黄、ほら、うわぁ、映え。うん、このネギ、きれい。ネギね。うん、かつお節ってこうイノシン酸が豊富なんですよ。イノシン酸で、昆布の出汁はグルタミン酸なんで、グルタミン酸、これのね、相乗効果でね、うん、ものすごい旨味が生まれるの。わお。海苔。海苔。はい、はい、ということでこちらで究極の味噌釜玉完成でございます。おいしそう。できましたのでいただきたいと思います。はい、いただきます。いただきます。で、これね混ぜるんですよ。いいね。そうするともう卵白はもうとろっと半熟になってるんで。ふわふわだね。うん、釜玉うどんを食べ慣れてる人はもう醤油かかってないじゃんってなってる。うん、食べてみて。ちょっとじゃあいただきます。はい。これめっちゃうまくない？うん、めっちゃうまいよね。味の偏りがゼロ。味噌バターみたいな。あー、はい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 、はい、私味噌バターラーメンとか好きなんだけど、はいはいはい、なんかそれぐらいのこってりさ。ここにバター入れてもうまいね。ここにバター入れてもうまい。めちゃくちゃ美味しい。これ普通の釜玉より好きなの俺。ほんと好き。これは普通の味噌だとできない。お出汁効かせて、で粉末の味噌、溶けやすい味噌使ってるからこの味が出る。のお出汁の味があるからできるやつね。全然粉っぽくない。粉っぽさないでしょ、うん、すぐ溶けんのよ、うん、お昼とかにこういうの食べると思うんだけど、うん、ここに角切りの豆腐とわかめを入れた、うん、この味噌汁の素で作った味噌汁とか添えればお昼ご飯完璧ですよ。最高。これのいいところっていうのは、うん、簡易的な味噌汁を作るのはもちろんなんだけど、うん、調味料なの。これを作ったら他にじゃあパスタでもそばでもラーメンでもご飯でもお茶漬けでも何でも合うなっていうのがこれでわかる気がする、うん、俺のおすすめはもう一個あって、うん、味噌茶漬けね。もう今言われたんだけど味噌茶漬けやべえかんね。ね、やばそうだね。もうねこれ溶いて入れんのよ。で味噌汁かけると猫まんまみたいな感じなんだけど、だね、うんうんうん、全然違う。味噌茶漬けなのよ。海苔とネギでこれ溶いた、うん、汁を注ぐんですよ。これあったらもうまた酒飲んじゃうね。その締めに行きたいから飲むみたいな。これで酒飲んで味噌茶漬けして締めて、うん、次の日味噌汁飲む。生活頼りすぎだ。コンプリートそれぐらい使える。なんで皆さんこちらの究極の味噌釜玉、はい、ぜひ試してみてください。おいしい。こんなに食べちゃってね。ね、すごいね。ちょっと入れすぎたね。洋画に出てくる。香りすごい。一杯目から飛ばすね。うん、深い酒だ。はい、こんな感じで。ふわ、濃い。ちょっと薄め、うん、ちょっと薄め。
うわ